Extraction arrived at Mother Psyops list updated. Mission is updated. 生態中が突然変異した原因がほぼ特定できた。やはり検査機から漏れた放射線だ。この検査機を導入したのはエメリッヒ。奴の尋問をテープに記録しておいた。確認してくれ。先生、隔離施設で起きた事故について報告が上がってきた。生態中が進化、いや突然変異したとすれば、その原因は高濃度のミュータジンにさらされたか放射線被曝しか挙げられないらしい。もともと隔離施設にいるスタッフの一部は生態中に感染していた。ボルバキアによって生態中の交尾は抑制していたが、虫そのものは生態から剥離することはできない。あの虫スカルフェイスの置き土産は彼らの喉に宿ったままだった。研究員たちは X 線を使用した検査機で定期的に自らの喉に寄生した生き物の状態を計測していた。それ自体は問題ない。線量管理もしていたからな。だが検査機からは X 線だけでなくベータ線も出ていたんだ。検査には必要ないにもかかわらず、ベータ線は X 線よりはるかに DNA への影響が大きい。つまりこのベータ線は突然変異を誘発させるために仕込まれたとしか考えられない。そしてそのベータ線が検査機から漏出した。検査機に後付けしたため遮蔽が不十分だったんだ。そしてその検査機の導入を決め検品したのは先生あんただ。つまりベータ宣言を仕込む機会があったのはあんただけというわけだ。それで僕が生態中が凶暴化するのを期待してそんな下ごしらえをしたとでも言いたいのか。あるいはボルバキアに代わる感染者の治療法でもよかった。その交換条件にくだらない男を一人引き取ってくれる奴もいるだろう。やめてくれ。買い手はいくらでもいる。だが大概の相手なら生態中で十分だ。それ以上サービスする必要はない。だが生態中の存在を知っている相手なら、ただの生態中だけではもはや世界で一つの最強のカードにならないことも分かっている。彼らに売るにはオプションが必要だ。生態中に勝る、それを欲しがる相手は一つだけだ。エメリッヒ、マザーベースでの通信は全て記録している。電波傍受しているから独自の機器を使っても同じだ。お前は頻繁にアメリカと連絡を取り合っていた。民間のバイオ企業 ATGC 社だが、得意先はダーパ、サイファーとつながっている。お前はサイファーと密約したんだ。新しい虫と引き換えに身柄を確保してくれと。今世界中で生態中が存在しているのはこのマザーベースだけだ。お前はここを実験場にして生物兵器の復活を試みたんだ。だがお前は虫の入手に失敗した。もう好きにはさせん。生きて出られると思うな。エメリッヒの陰謀により生態中は突然変異したみたいです。こいつは登場時から裏切りの疑惑をかけられていたからな。エメリッヒの疑惑は他にもあるよ。なぜ子供たちにサヘラントロプスを修理させた。僕は質問に答えただけだ。でもまさか治せると思うわけがない。それに子供があれを操るなんて。できるだろう。無理だ。自転車みたいなもんだろう。無理だったんだよ。誰を乗せた。いや、お前たちの子供か。乗せてないってば。名前はハルだったな。この前は顔も見たことがないと言っていたが、自分の子供にサヘラントロプスを操縦させたのか。実験に使ったんだな。自分で乗りたがったんだ。わずかな時間を一緒に。一緒にいたんだな。幸せだった。いや、お前は今でも幸せだ。相手によって嘘を変え隙間だけで生きている。都合のいい真実を重ねてそれももう気にしなくなっている。だがお前が一番幸せなのは、そんな自分にお前自身が気づいていないということだ。よく確かめろ、自分が何者か。お前は被害者でも物言わぬ大衆でもない。お前は加害者だ。自分が可愛い偽善者だ。
現実がお前を傷つけてるんじゃない。お前が現実に傷をつけているんだ。ガチクズやんけ。どうも、ヒグマ捕獲系 YouTuber でおなじみ、ビッグボスです。そいつがターゲットだ。今日もヒグマを山奥へと返していきましょう。ヒグマだ。死んだふりで助かるというのは迷信だぞ、ボス。むやみに挑むのをやめておけ。はは、動物が人間にかなうかっての。こっちは銃を持ってるんだぜ。どうやったら負けるんだっての。もうあいつめっちゃさ、ひねっちゃった。はい、受ける、受ける、受ける。はい、受ける、どうしたー。まだひねな、おら。はい、でも、いや、でも、うざひねっちゃって、うざけんなよ、こいつよ、頑張って、おら。じゃあ、ピネ発見、ピネ発見。また同じところにいるの。ピネちゃん、まあ、ふざけんなよ、お前通報するからな。ピネちゃん、これおかしい、めっちゃうざい、ピネちゃん。またピネだ、またピネだ。俺もう荒らすわ。ピネちゃん、いいよ、こうして。もうやらせてくれないんだもん、こいつ。いや、荷物貸すいっけ、もお前、出ていけよ、ピネってやつよ。はい、ピネ、どうしたー。平和な日常を送っていたスネーク。そんな時、ミラーから連絡が入る。ボス、聞こえるか。まずいことになった。これまでのエメリッヒの行動がスタッフに漏れた。みんな気が立っている。あんたが来ないと収拾がつかない。マザーベースへ至急戻ってくれ。9年前、この男はマザーベース襲撃を幇助した。以降スカルフェイスへ技術を供与。イーライと共謀しサヘラントロプスを修復した。隔離施設へ提供した研究資材が放射線を漏出。これはボルバキア変異を誘発、生態中が暴走し多数の仲間を失った。さらにこいつには親族を殺した疑いもかかっている。その死体遺棄も。僕は殺してない。他のもひどいな。9年前の査察だってみんなのためだった。僕だって仲間のために自分を犠牲にしてきたのに、どうして、なぜ信じてくれないんだ。ここに証人を召喚する。ストレンジラブの墓石だ。墓には亡霊がついてる。ただの機械だ。あれが記録を残していた。お前のしたこと、一緒に暮らしている間の全部。あ、そんな勝手に。お前は実の息子をメタルギアのコックピットに乗せて実験台にした。春、母親が我が子をかくまった。怒ったお前はストレンジラブを閉じ込めた。違う、あいつは自分からポットにこもった。あれは自殺だ。僕がやったとしてもお前たちに何の権利がある。それだけじゃない。お前が考えたこと、してきたことを全部ポットのお前自身が喋ってくれた。9年前、お前はスカルフェイスに脅され、身柄を保証する代わりに格差殺を受け入れた。本物だと思ってたんだよ。お前がマザーベースに来てからのことも全部調査した。頼む。すべて黒だ、すべて。殺せ、殺せ。
俺たちに法は存在しない。こいつをどうするか、ボス、あんたから言ってくれ。始末は俺たちがする。ボートを用意しろ。一人乗りでいい。水と食べ物を押せ。出て行ってもらおう。おい、俺たちをこうした張本人だ。あの時の仲間も。なのにこいつだけは。こんな奴が俺たちの本当の敵なんだ。カズ、そう、こいつは敵だ、仲間じゃない。だからこそ俺たちにこいつは裁けない。ただマザーベースは降りてもらう。やめろ、これに触るな。僕は潔白だ。君たちこそ人殺しだ。スネーク、悪いのは君じゃないか。策なんか持たなければ射殺だって来なかった。僕は命がけで君たちを救おうとしただけだ。こんなことどうして平気なんだ。まともだろう、僕だけか。僕は悪くない。見ろ、すでに亡くしたファントムも取り払おうとしている。ああいうやつは死なないぞ。どうなるか目に浮かぶ。俺たちに聞こえない場所で俺たちがどれだけ害悪か喋り続ける。偉そうに自分がどれだけ正しいか、薄っぺらい道徳心を傘にして。同じようなバカどもがそれを聞いて何度もうなずく。いや、いくらごまかしてもいつか気づく自分がどんな人間か。自分の生き方は誰でも自分に返ってくる。こっから先は変異型生態中についての話です。何があったんだ？解説動画作ろうと思ったんだけど、とても難しい内容で、カセットテープ聞いてもらった方がわかりやすいので、おまけで載せておきます。カタツムリじゃない。まずはさっきのカタツムリじゃないと言っていた人の話です。発射した同僚の活血を浴びて半日、気づいたらこの部屋への階段を登っていました。俺だけじゃない。感染した者は皆上へ、外へ出たがってます。自分が感染している可能性も、だから外へ出てはならないことも分かってる。でも、内から湧き上がる衝動を抑えられない。アルコール依存症の患者は、どんな理由をつけてでも酒を飲もうとする。あれと同じです。上へ、そして外へ。階段を一本登るたび、歓喜に胸が高鳴りました。意識ははっきりしてるんです。電子ロックの配線をつなぎ替え、非常口を開けるまでに時間はかかりませんでした。内扉を開け、外へ出ようとして、そこでようやく気づいたんです。外へ出たいのは俺じゃなく、この喉に寄生する生態虫なんだって。奴らは、俺たちを鳥に食わせたいんです。分泌液の甘い匂いで鳥を引き寄せて自分をついまませる。奴はそう変異したんです。本来嗅覚が鈍いはずの鳥類ですら引き寄せてしまうほどの匂い。だから虫に支配されてしまう前に
俺は自分を、中にいるスタッフのほとんどはもう感染しています。少なくとも俺が見たものは、この虫に感染すると咽頭部が高い熱を持つ、その温度帯にだけ高感度で感応するように暗視ゴーグルを調整したんです。このゴーグルがあれば感染者を見分けることができます。他の感染者たちも何としてでも外へ出ようとするはずです。俺のように彼らをついばんだ鳥は海を渡り大陸へ向かうでしょう。そうなる前に彼らを。生態中が人間を操ってくるとはのう。次はコードトーカーの話です。生態中はもともと特定の言語を聞き続けないと交尾しないはずだ。だが実験棟内の生態中は言葉を聞くまでもなく散乱し、その妖精が肺を食い荒らした。どういう変異が。かつて生態中に感染したものの喉には生態中が残っていた。ただしボルバキアによってオスはメスに性転換し交尾はできない、そのはずだった。だがそのボルバキアが変異したのだ。ボルバキアが。ボルバキアは感染したメスの数を最大化させる戦略を取る、そう私は言ったな。ああ、オスをメス化させるのはそのためだと。さよう。だが他の手段を用いるボルバキアも存在する。細胞質不和合、オス殺し、そして単異生殖だ。単異生殖。確かアリマキがメスだけで増える。そうだ、交尾を経ずにメスだけで産卵し自分のクローンを爆発的に増やす。もともと単異生殖は恵まれた環境に置かれた個体が効率よく群れの数を増やすための仕組みだ。ある種のボルバキアはそれを強制的に引き起こす、感染したメスの数を増やすために。感染者がミルマに発症したのはそのためか。単異生殖を引き起こすボルバキアは寄生蜂に多く見られる。無論私が導入したボルバキアはそんな性質を持っていなかった。だが何らかのミュータジェンによって変異し、宿主つまり生態中に単異生殖を行わせることになったのだろう。産卵を防ぐためのボルバキアが逆に無制限の増殖を引き起こしたのだ。もう一つ、実験棟内の発症者はみんな外へ出たがっていた。ナパームに焼かれると分かっていてさえ。あなたは虫がそうさせると言っていたが、あり得るのかそんなことは。寄生虫が宿主を操る、自然界ではままあることだ。生態虫自体も太古にその性質を持っていた。だが私自身その可能性に気づかなかった。彼の言葉を耳にするまでは。最上階にいた研究員か。確か自分はカタツムリじゃないと。ロイコクロリディウムという寄生虫がいる。カタツムリを中間宿主とする虫だ。知っての通りカタツムリは本来薄暗い場所を好む。だがロイコクロリディウムに寄生されると逆に明るいところへ出たがるようになる。それだけではない。ロイコクロリディウムはカタツムリの触覚へ入り込み肥大化させる。一方異物に侵入されたカタツムリは触覚を激しく動かす。膨れ上がった触覚がうごめく様はまるで芋虫だ。何のために。鳥に食べられるためだ。ロイコクロリディウムの収縮種は鳥類。繁殖するためにはカタツムリごと鳥類に食べてもらう必要がある。だから鳥の好物である芋虫に宿主を擬態させ目立つ場所へ誘導するのだ。じゃあ感染したスタッフが外へ出たかったの。鳥に自らをついばませるためだ。生態虫が彼らの脳に影響を与え上へ外へと向かわせた。ボルバキアだけでなく生態虫自体にも変異が起きていたとしか考えられぬ。
生態中の祖先は人間に寄生する前、鳥に寄生していた。実験棟内で変異した生態中は鳥を中間宿主とするよう先祖返りしたのだ。バカな。ハリガネムシに寄生されたカマキリは水へ飛び込み自殺する。ハリガネムシを水中で産卵させるために。トキソプラズマ原虫に感染したネズミは恐怖心を失い、猫を恐れず近づくようになる。いずれも寄生虫が宿主を操る例だ。俺たちは人間だ。自分たちの意志ってものがある。それだ。人間には自由意志がある。その思い込みゆえに私も発症者が操られている可能性に気づけなかった。だが人間の感情や意志など脳内物質のバランス次第で簡単に変わってしまう。さっきのトキソプラズマは人間にも感染するのだが、その感染者は非感染者に比べ無鉄砲だという説もあるほどだ。だがそれならボルバキアと宿主の生態中、その両方に変異が発生したということになるな。さよう。このような変異が立て続けに起きたということは、よほどのミュータジェーンにさらされたとしか思えぬ。わかった。引き続き原因を探ってくれ。生態中はベータ線によってメスだけで単位生殖してクローンを作れるようになり、さらに脳内物質を操って外に出たくなるように人間を誘導するように突然変異したってことですな。これが事件の真相でした。というわけで今回はこれで終わりです。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。